マリサだぜ。チャオ。さあ、今日は一体どんな解説をしてくれるのかしら？今回の解説は、これだ。世界各地で実際に発見された財宝10選について、紹介、解説していくぜ。それでは解説お願いします。ではでは、ゆっくりしていってね。いきなりだが、霊夢よ、トレジャーハンティングって知ってるか？あれでしょ、昔の財宝を探し当てることでしょ？そうだ。じゃあ、霊夢が実際に財宝を発見したらどうする？どうするもこうするも毎日好きなように遊びまくるわよ。そう考えたら、トレジャーハンティングは夢のあることね。ワクワクするわ。今回はそんな聞いてるだけでワクワクするような内容のお話だぜ。いろんな財宝が出てくるから楽しみにして聞いてくれよな。楽しみでしかないわね。それじゃあ解説をなしゃす。まずは日本で見つかった財宝だぜ。時は1956年、東京都銀座にあった小松ストアという百貨店は、法律の改正とお店のリニューアルのために大規模な工事が取り行われたんだ。そして、その工事をしている最中に作業員が土の中から小判を見つけたぜ。工事中に小判が出てくるなんて驚いたでしょうね。その時に見つかった小判は江戸時代に発行された10種類の小判の中で、最も金の純度が高く、希少価値もある慶長聖徳享保の3種類の小判で、合計208枚だった。その他にも同じ種類の一部金が60枚見つかったんだ。見つけた人は超ラッキーね。これで遊んで暮らせるじゃない。日本の法律上、埋蔵金は全てが見つけた人のものになるわけじゃないんだ。え、じゃあどうなっているの？日本では、埋蔵金は遺失物といって誰かの落とし物と同じ扱いになるぜ。だから、埋蔵金を見つけた場合は、まず警察に届け出る必要があるんだ。そうなのね。それでその後はどうなるの？その埋蔵金が文化財として価値がありそうなものだったら、文化財の鑑定をするぜ。それと同時に遺失物だから真の所有者の捜索も始まるんだ。もし、落とし主が発見された場合は落とし主に返還された上で、文化財に指定されるぜ。結構ややこしいのね。じゃあ、落とし主が見つからなかったらどうなるの？その場合、文化財は国や都道府県のものになるんだ。そして、発見者と土地の所有者に対しては、その文化財の価値に相当する額の報奨金が支払われることになるぜ。今回の小松ストアの埋蔵金は所有者は現れなかったの？ああ、そうらしい。だから、この土地の所有者である小松ストアの社長と、発見者には報奨金が支払われて、国の文化財となったんだ。この時の小判は現在は上野の東京国立博物館に収蔵されているらしいぜ。どんなのが発見されたのか気になるから、今度見に行ってみるわ。お次は1963年、東京都中央区の日清製油本社ビル改築工事現場から、2度にわたって江戸時代の金貨が見つかったんだ。工事現場から見つかることが多いのね。どのくらいの数の金貨が出てきたの？合計で天宝1900枚、天宝錦金7万8000枚が見つかったんだ。発見当時で、時価6000万円と言われていたから、今だったら10億円近い額になるだろうな。相当な額の金貨が見つかったのね。そうだぜ、これは文句なしで日本の埋蔵金発見例で最高額と言われているんだ。それで、この埋蔵金はどうなったの？持ち主は現れたの？その後の調査でどうやらこの金貨は、江戸時代の半ばから200年以上、この地で大きな酒問屋を営んでいた豪商鹿島屋の先祖、9代目鹿島清兵衛が埋めたものだということが分かって、その子孫に返還されたんだ。どうせなら見つけた人にもあげてほしいわよね。そっちの方が夢があるじゃない。まあ、そう思うよな。でも、この量の金貨を見つけたという体験は、誰にもできることじゃないからな。ある意味では体験に価値があると言えるかもな。それっぽいこと言ってるけど、私なら金が欲しいわ。せっかくいい感じのことを言ったのに、ぶち壊すなんて。それじゃあ、次に行くぞ。お次は1961年の夏、山形県を通る最上川で金貨が見つかったんだ。誰が見つけたの？最初の発見者は小学生だぜ。箱メガネを使って魚取りをしていた小学生が、川底にあった一枚の小判を拾ったんだ。運のいい子供ね。でも、一枚だけしか見つからなかったの？そんなことはないぜ。子供が見つけた小判の噂を聞きつけた人たちが押し寄せて、半月の間に文政小判23枚をはじめ、文政2分金9枚、文政南陽2朱銀358枚が見つかったんだ。川で見つかったってことは誰のものかわからないわよね。そうだぜ。はじめは見つけた人がそれぞれ保管していたんだけど、後から町が文化財に指定して一括保存することになって、現在は白鷹町役場の水筒室の金庫に眠っているぜ。そうなのね。でも一体どうして川の中でそんなものが見つかったのかしら？地元の郷土資料によると1830年に近くの船着き場で誤って川に落ち、溺れ死んだ飛脚がいたらしい。だから、川底に沈んでいたのは、この飛脚が商人に頼まれて届ける途中のお金だったんだ。
それが約130年の時を経て見つかったなんて、すごいわね。そしてそんな彼が持っていたのは金80両だったらしく、そのうち見つかったのは合計72両と一部だぜ。ということは、もしかして、あと7両と3部がまだ川の中にあるの？資料によるとそういうことだな。早く行って見つけなきゃ、小判よ、小判。霊夢、頑張って見つけてくれよな。霊夢が浮かれている間に次の話を紹介するぜ。浮かれてなんかいないわ。早く次の話をしてちょうだい。急に冷静さを取り戻したな。お次は海外の発見例だ。海外となるとインパクトがあるイメージしかないわね。どんなのが出てくるのか楽しみだわ。まずは、アメリカのトレジャーハンターのシュミット一家が見つけた財宝だ。どこで見つけた財宝なの？フロリダ沖の海中で18世紀のスペインの沈没船から、推定約1億2000万円の価値がある財宝を発見したんだ。スペインの沈没船、ロマンあるわね。一体どんなものが入っていたのかしら？今回、発見された財宝は、金貨51枚、長さ12メートルの金の鎖でできた装飾品。スペイン王フェリペ5世のために鋳造されたロイヤルと呼ばれる特別なコインだぜ。特別なコイン？いい響きね。私にも分けてくれないかしら？このスペインの船は1715年にキューバからスペインに向かっていたところ、ハリケーンに見舞われてフロリダ沖で沈没したんだ。その後、スペインが海に沈んだ財宝の大半を回収したんだけど、まだ大量のコインが今も海底に沈んだままらしいぜ。いろんなところに財宝を探しに行かなきゃいけないから大変ね。アメリカでは発見者にどのくらい報酬が払われるの？州によって法律が少し違うんだけど、今回はフロリダ沖でフロリダ州の法律が適用されたんだ。フロリダ州の法律により、今回発見された財宝の約 20% は州のものとなり、残りは発見者で山分けされるらしいぜ。じゃあ、だいたい1億円ぐらいは稼いだってわけね。羨ましい。お次は東南アジアのボルネオ島で見つかった財宝だ。昼間は不動産開発業者として働いていて、夜はパートタイマーのトレジャーハンターとして活動している、ドイツ人のマーチンさんがボルネオ沖で見つけたんだ。昼と夜で職業が違うのなんかいいわね。しかもパートでトレジャーハンターなんて。この財宝はどんなものがあったの？この時見つかったのは1806年に沈んだ海賊船フォーブス号だったんだ。その船からは、計 1.5 トンの銀貨と金の装飾品、大砲、水晶、陶器などの財宝が発見されたんだ。かなりの量の財宝を見つけたのね。ああ、そうだぜ。硬貨だけで約9億4000万円の価値があると言われているからな。相当な額の積み荷だったってことだ。この財宝は一人で見つけたの？いや、現地の人を50人雇って、サルベージ船も3隻借りていたらしいから、これまでに4億円の赤字だったんだ。じゃあ今回の財宝で余裕でプラスになったわけね。トレジャーハンター夢ありすぎでしょ。彼はインタビューで最初、海底にあるものは全部、何かの塊で価値がないもののように見えた。財宝を手にした時は言葉に表せないほど感動して、アドレナリンが一気に湧き上がったように感じた。歴史を目の当たりにしたわけだから、と語っているぜ。そりゃあそうよね。脳内麻薬ドバドバでしょうね。これだけのものを見つけたら、やめられない止まらないカッパエビ船状態になりそうね。その通りだ。彼は東ティモール沖に2トンの金塊を積んだナンパ船があることを海運資料で発見した。と言ってすぐに次のトレジャーハンティングの準備を進めたらしいぜ。お次はアメリカのカリフォルニアで普通のカップルが見つけた財宝だ。お次はどんなものが出てくるのかしら。カップルのジョンとメアリーさんは、敷地内で犬の散歩をしている時に、土の中から突き出た錆びたドラム缶を発見したんだ。犬がここ掘れワンワン、と言って見つけたわけじゃないのね。たまたま見つけただけだぜ。この突き出たドラム缶を不思議に思った二人は、掘り起こして、中身を確認すると、なんと金貨がぎっしり詰まっていたんだ。やばすぎるわね。どのくらいの枚数の金貨があったの？二人はその後、金属探知機で周辺を探して合計8つのドラム缶を見つけて、金貨の総数は1427枚になったぜ。ドラム缶8個ってかなりの数見つけたのね。でも一体誰が土の中に埋めたのかしら？ほとんどの金貨が1854年以降にサンフランシスコで鋳造された20ドル金貨で、カリフォルニア州は1848年頃からゴールドラッシュに沸いていたから、その頃に大金を稼いだ人物が埋めたのではないかと言われているんだけど、定かではないんだ。持ち主はわからなかったわけね。ってことは、そうだ。この金貨はカップルのものになって鑑定に出したところ、なんと、総額10億円相当の価値があることがわかったんだ。普通に散歩してて10億円が落ちてるなんてヤバすぎるわね。なんてったって、アメリカの埋蔵金史上最高額と言われているからな。このカップルはとんでもない幸運の持ち主だったってことだな。お次は1992年にイギリスで見つかった財宝だ。どんな財宝が見つかったの？
イギリスのホクスンという集落で見つかった財宝なんだ。この地域で農業をやっていたピーターという人物が仕事で使うハンマーをなくし、友人に頼んで金属探知機で探していたんだ。もしかしてその流れで見つけちゃうの？そうだぜ。金属探知機が反応したから地中を掘り起こしてみたところ、地中からオーク材でできた箱が見つかって、その中には、4、5世紀頃の銀のスプーン金の宝飾品硬貨が入っていたんだ。これもまたものすごい偶然ね。合計はいくらになったの？合計で約3億8000万円になったらしいぜ。奥ばっかり出てくるから金銭感覚が狂ってきたわ。結局、この財宝は貴重なものとして大英博物館が買い取って今も飾ってあるんだ。お次もイギリスで発見された財宝だぜ。2009年に無職であったテリーさん55歳が、18年前から趣味にしていた金属探知機で自宅付近にあった財宝を探し当てたんだ。金属の探知が趣味ってなんだか特殊な趣味を持っていたのね。財宝はどんなものを探し当てたの？7世紀アングロサクソン時代の金銀の財宝を探し当てたんだ。テリーさんは発見して5日間は一人で掘っていたんだけど、あまりに量が多すぎて、考古学の専門家を呼んだらしい。どのくらいの量の財宝が出てきたのよ？剣の鞘や絵の接続金具など昔の軍に関連するものが、3500点以上出てきたんだ。桁違いの量ね。合計金額はいくらになったのよ？およそ4億円だと言われているぜ。そのうちの半分である2億がテリーさんのものになったらしい。無職から一転、趣味の金属探知で億万長者になったのね。私も趣味を金属探知にしようかしら。お次は1985年ポーランドのシロダシロンスカで偶然見つかった財宝だぜ。電話局の建設のために取り壊された古い建物の基礎部分から壺が発見されたんだ。壺だけが見つかったの？いや、その壺の中には14世紀頃のものと思われる銀貨が3000枚入っていたぜ。そして、その3年後の1988年に付近で別の建物が解体された時も、その下から金貨や銀貨、宝飾品などが大量に発見されたらしい。大量の財宝はいつの時代のものなの？この財宝はルクセンブルク家の当主で、後に神聖ローマ帝国の皇帝になったシャルル4世のものだとされているんだ。皇帝の財宝なんてものすごい価値がつきそうだけど、どのくらいの価値があるの？およそ120億円の価値があると言われているぜ。3桁、やばすぎるわ。一生合流しても余るほどの価値があるのね。見つかった財宝の大部分は地元の博物館に寄贈されているらしいから、見に行くといいかもな。次はいよいよ最後の財宝だぜ。最後はどんな財宝なの？最後の財宝は沈没船の中で、最も引き上げる価値があると言われているものなんだ。それは期待大ね。コロンビアの都市カルタヘナ周辺沖で見つかった沈没船の名前はサンホセ号だぜ。サンホセ号はスペインのガレオン船で、全長46メートル、船幅約14メートル、大砲64門を装備した大型の船だったんだ。なんでスペインの船がコロンビア沖で沈没したの？当時はスペインとイギリスが戦争を各地で繰り広げていたぜ。その戦争の軍資金として、大量の財宝を積んでいたんだけど、船の積み荷を狙うイギリス艦隊との戦闘の末2708年に沈没してしまったんだ。その沈没船は誰が見つけたの？サンホセ号の残骸を発見したのは、専門家コロンビア海軍考古学者による調査チームだぜ。水中音波探知機による映像から、同製の大砲にサンホセ号の紋章が彫られていることを確認し、これが特定の決め手になったらしい。さすがに個人ではなかったのね。でも国を挙げて捜索したってことは、それほど価値のあるものってことよね。一体どのくらいの価値があるの？サンホセ号には金貨1100万枚が載っていたと考えられているから、現在の価値としてはおよそ1200億円とも1兆円とも言われているぜ。これまでの財宝が霞んで見えるほどの金額ね。本当に金銭感覚がバグってきたわ。そこら辺に売っているものなんて、へでもないわね。今回の話はどうだった？世界各地の財宝の話を聞けて楽しかったわ。しかも、それが実際に発見されたものだからロマンありまくりね。男のロマンってやつだな。私も普段の生活から金貨が落ちていないか注意深く生活することにするわ。そうそう見つかることはないと思うが、見つかったらぜひ教えてくれよな。頑張って財宝を見つけてやるわ。引き続きこのチャンネルでは、世の中の闇を紹介していきます。この動画がいいと思ったら、チャンネル登録、高評価、ベルマークの通知登録も忘れずにオンにしておいてね。それじゃあ次回の動画でお会いしましょう。次も絶対に見てちょうだいな。それじゃあ、バイバイ。